皆さんおはようございます。ということで本日はね、休日なんですよね。もう起きたのが11時ね、ゆっくり睡眠をとりました。で今日はですね、オフの1日、久々にねブログで撮りたいと思います。今日はですね、甥っ子たちとね会って動物園とかに行ったりするんですよ。2人とね、甥っ子たちファミリーとね過ごす1日をねブログでねお届けできたらなと思います。それではまずですね、甥っ子たちがねスシローに行きたいということなんでね、スシロー集合で、ね、そこでね昼食を取りたいと思います。めちゃめちゃプライベートでゆるゆるなんでね、期待せずに最後まで見てください。あ、来たあれ、スシロー行ったんじゃないの？あ、待ってんのね。ということで、まずはですね、はい、スシロー行こう。ということで、まずはね、お昼ご飯にスシローをみんなで食べに行きたいと思います。それでは行きましょう。で、そうだ、スシロー行く前に皆さんにちょっとご紹介したいのがある。あー、ちょっと待ってね、行くからね。はい、なんとですね、僕の大好きな腕時計、新しくこちら購入いたしました。楽天スーパーセールでね、かなり安くなってたんでちょっと購入しました。果たして何かというとこちらです。じゃんじゃじゃーん、こちらロレックスエクスプローラー2でございます。どちらかというとですね、結構マニアックなモデルにね分類されると思うんですよね。エクスプローラー2つけてたらちょっと渋いなみたいな、ロレックスでそこ行くんだみたいなね、渋さがあるモデルではありますね。でこれがね、かなりねお安く相場よりも買えたんですよね。でこれね、発売されたの多分ね2000年より前ぐらいとかね、結構古いモデルなんでね、まあ型落ちではあるんで少し安く買えたって感じですね。今日はせっかくなのでね、この子をつけて1日過ごしていきたいなと思います。はい、つけてみるとこんな感じですね。こちらがエクスプローラー2です。このね、特徴は24時間系もついてるんですよね。そう、12時間の文字盤のね外側に24時間のねこのメモリもついてるっていう、それがねエクスプローラー2の特徴でございます。はい、まあシンプル、結構シンプルめでね、そこまでね目立ちすぎないっていうね渋さがいいモデルかなと思います。はい、ということで本日の相棒こいつをつけてね、まずはスシローに行きたいと思います。さあ、ということで甥っ子たちがですねエレベーターを使わずに階段で降りたいというので、それに付き合っております。やっぱ元気だね、エレベーターを使いたくないってね。ということで梅雨に突入したのでしょうか、なんかすっごい天気悪くて雨が降りそうですね。せっかくね久々に外で活動するのに、いや雨降らないでほしい。はい、ということでお昼ご飯はスシローに来ました。はい、そしてこれは何ですか？ハマチ。ハマチが好きって渋いよね。ハマチにハマってんだ。ハマチね、食べるってなかなか2ですね。ハマチに目覚めた。おいしい。おいしいか。映して、映りたいの。将来の YouTuber だね。さあ来ました。今回私はマグロ食べ比べセットを注文しました。そう、なんか最近年を取ってくるとマグロの赤身が好きになってくるんですよね。今まではね結構脂っぽいものとかサーモンとか縁側とかが、ね、中心だったけど、最近はマグロが好きなの。いただきます。じゃーん、揚げすぎじゃないか。うん、いいね、この赤身のねっとりした感じで。今ですね、スシロー赤酢らしいんですよ。これ嬉しいよね、期間限定で赤酢仕様に変わったやつです。ご注文、クロスの商品が到着いたします。さあ、ということで、今スシローから帰ってきてですね、この後は千葉市動物公園でね、ちょっとお散歩していきたいと思います。ただですね、ちょうど雨も降ってきてしまって、やっぱりね曇りだったんでね、天気は悪くなりますよね。もう梅雨入りもねしてんのかな。結構ねこの先雨が続きそうですね。泣いちゃいますね。ただ嬉しいニュースもあります。なんとオルタナチャンネルがもうすぐ250万人に到達いたします。すごいね、最近驚異的なね伸びを見せてるんですよ。そう、10年目でこの伸び方ってなかなかないと思うんですよね。今ね、1000度の鉄球の時ぐらいの伸びと並んでるぐらい、一番のね
盛り上がりがあった時と同じぐらい登録者数伸びてるんですよ。で、あと250万人まで1万人っていうところまで迫ってきました。で、そもそもね、なんでこんな急に伸びてるかっていうと、ショートがね、めちゃめちゃバズってるんですよ。結構1年前ぐらいに上げたショートが今になってなんか再ブームっていうかになって、それがね4000万再生ぐらいになってるんですよね。だからね、1日本当にね500万再生ぐらいとかね伸びてる時は伸びてるんですよ。もう3日でプラス1万人ぐらいとかなってるんですかね今ね。でしかもですね、まあ、海外の方でね多分バズってるんですよね。その言葉を発してないショートなんで世界中見れるみたいな。なのでまあね、メイン動画につながるチャンネル登録者数かっていうと、まあ、ちょっとそこはね乖離があるんですけど、にしてもやっぱ10年目になっても伸びて250万っていうね記念すべき数字にね達成できるっていうのはね、ほんと皆さんのおかげでございます。ありがとうございます。これからもね細く、決してね太くなくてもいいんでね、長く続けられるようにね頑張っていきたいと思います。ということで250万人達成したらぜひねみんなでお祝いしましょう。さあということで着きました、千葉市動物公園。いや何年ぶりだろう、小学生ぶりぐらいに来ますけど、雨降ってるから多分かなり空いてんじゃないかなと思うんですよね。え、駐車料金普通車700円、高っ。17時までで700円、高くないか、こんなもんね。はい、700円お支払いしますよ。この千葉市動物公園はレッサーパンダの風太くん、あの立つレッサーパンダ話題になったじゃないですか、その子がいる場所なんですよ。今もいるかどうかは知らないですけど、結構有名な動物園っていうかバズってたんですよ。いい700円。俺この前のさオルタナの動画で、あの名古屋のね豊橋に行って、で豊橋のね動物公園も行ったんですよね。で俺動物に全く興味ないんだけど、久々にねなんか見たら結構面白かったんだよね。なんか特に猿とか眺めてると人間となんか仕草似てるから、うわなんかずっと見てられるなみたいな。だから頭空っぽにしてるときは結構動物園いいんじゃないか説がね俺の中でね浮上してるんだよね。だから結構考えとかで煮詰まったときは動物園行って猿を見るのがねおすすめかもしれないですね。ということで着きました、千葉市動物公園。いいですね、この建物の感じが、いかにも市が運営してるっていうね雰囲気が出てね、これが最高ですよ。でもう3時なんですよね、閉まるのは多分ね17時前ぐらいなんでね、ちょっと急いで回っていきたいと思います。いいね、スイカで払うのはいいですね。はい、ご利用明細、はい、ゲットです。早速行きましょう。お願いします。はい、どうぞ。はい、入ってください。よいしょ、入ってきました。やっぱ雨だから空いてるね。でもゆっくり見れていいわこれは。さあそれではレッサーパンダの風太くん見に行きましょう。ちょっと待ってください、もう入り口すぐでレッサーパンダ来たわ。これ風太くんじゃん、ほらほら、あ違う、メイタだ。クータとメイメイの間に生まれたメイタ。雨だから出てないのかな、これなんかいなさそうだね。ああいたいたいた、風太。ほらみんな知ってるでしょ、レッサーパンダの風太くん。2005年に立ち姿で人気者になる。そう、ワイドショーとかでね連日報道されたからね。いやーフータ見たかったなあ。こっちにもいる、あ顔見れるかな、太陽ちゃん。こっちから見ればいける、太陽ちゃん。うわー、たつきゼロ、寝そべって毛づくろいして、せめて顔見たいけど立たんな。ということで結論、レッサーパンダは立ちません、都市伝説です。僕が見たレッサーパンダは全員寝転んでました。立ってるレッサーパンダはこれは幻です。はい、このこと取っとこう。はいはい、ちゃんと立ってますね、レッサーパンダちゃん。本物はなかなか立たない、ほら直立不動、わらかわいいじゃない。これぐらい立ってくれないと、これぐらいサービス精神ね見せてもらいたいですけど。だから結構ちっちゃい時はね体重軽いからね自分でねこういうふうに持ち上がれるんだろうけど、大人になると結構重そうだから立ち上がるのがねどんどん難しくなってくるかもしれないね。見てー、誰もいない過疎化が進んでおります。ぜひ自称ね千葉の観光大使としてはね、千葉市動物公園おすすめ、このねゆったりと、人が多すぎずゆったりと見れるってんでね、千葉市動物公園ぜひね近くに寄る際やったらね来てみてください。おー、いたいた。ということで甥っ子たちと合流できました。いい、カラスがうるさいね、カラスがうるさい。レッサーパンダ見れた、ペンギン見た、見た、ペンギン動いてた、へえー。
動いてた。動いてた。泳ぐの下からも見れたよね。あ、本当に。あ、いいね。水の中から下行くと水の中から見れて、上からも見れるよ。いいね。え、レッサーパンダは見れた？立ってるの。レッサーパンダ見てないんだけど。あ、見てない。見逃しちゃったら入ってすぐ。そう、入ってすぐ。うわ、ハイエナ。めっちゃ近くまで来てくれてる。初めて。なんかハイエナっておもろいな。イノシシと、あ、首も長い。首も長いイノシシ、意外と。イノシシじゃない、ハイエナ。首長くて胴体短くてキリンっぽさもある。なんか犬っぽさもやっぱりな。いろんなもののハイブリッドっぽい。なんかハイエナって恐ろしいイメージだったけど結構可愛らしい。犬じゃん、ワンちゃんじゃん。うわー、よー、おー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 、ハイエナ可愛いぞ。ほらこれ、ハイエナのイメージをみんなで変えよう。可愛いと思ったあなた、今すぐ誰かに伝えよう。ハイエナ地位向上委員会 YouTube で投稿してください。 Yes we can、 やりますよ俺。ハイエナ可愛いと思ったわ、イメージ変わった、実際に見てみて。ということで僕はハイエナの地位向上に協力したいと思います。ちょっと待って、これ見たことない顔してんだけど、この子の顔めっちゃおもろい。ちょっとこっち向いてほしい。顔めっちゃちっちゃくて、なんかほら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 、顔ちっちゃ、体でかいのに顔ちっちゃ、見たことない、なんだこいつ。え、なにこの子、名前が黒耳マーモンセット。うん、聞いたことない。なんか体でかいのに顔ちっちゃくておもろい。やばい、ちょっと俺動物好きやん。なんかテンションちょっと上がっちゃってんだけど。なんだ、で期待値が低い分ね、俺動物好きじゃないだって思ってる分、見るとなんかちょっと興奮したみたいな、そのギャップですね。あ、こんなおもろい子たちいるんだみたいな。ちょっとキャラがブレるわ。あ、俺動物全然好きじゃないのにさ、ちょっと興奮気味になってしまってる。自分が恥ずかしいわ。いやでも千葉市動物公園すごいわ、めちゃめちゃ広いし、見たことない動物めっちゃいる。ぜひね、皆さん平日とかに来たらゆっくり見れるんでおすすめです。はい、ということで動物園から帰ってきたんですけど、次はですね、ちょっと親戚の家にね来ておりまして、でちょっとあるものをね導入したっていうので、それをね体験してきました。それが何かというとこちらです。じゃじゃーん、親戚の家に酸素カプセルが導入されました。これ家に持ってるのなかなかないよね。自宅にねこれを借りたらしいんですよ、この O2 ボックスってやつを。でこれがですね、もう中寝っ転がれるタイプになってるらしくて、なんと中にはクーラーとかもねついてるんですよね。こんな感じで寝そべって酸素を吸入できると。本当にこれが意味あるのかどうかは分かんないんですけど、まあ、ちょっと体験してみたいなってことでね、1時間ぐらい入ってみたいと思います。さあそれでは初の酸素カプセル体験していただきます。まず扉をギュッと閉める。じゃあこれで足で扉を押さえながら電源をオンにすると、おー、これでなんか酸素と気圧が変わってくるのかな。あ、でももう耳がもう飛行機乗ったみたいにちょっとツーンとしてきてる。早速ね、もうちょっと耳抜きしないとね、うん、違和感があるぐらい。あ、変わってきてる。そしてですね、結構居心地がいいです。見て、なんか満喫のさ個室部屋みたいな感じで、この狭い感じ、密室な感じがね結構俺は好きなんですよね。なんか広い部屋よりもこういう風にね壁が近い方がなんかリラックスできるっていうか安心感があるんですよ。だからね意外と居心地がいいですね。さあということで残り1分になりまして、もうすぐ終わりです。これ1分がね過ぎると自動的に消えるっぽいですね。おー、消えた。この空気圧が抜けてる感じがする。よいしょー、はい、脱出成功です。いちゃー、違いが分からん。まあね、長期的にねやるようになればね少しは変わるんじゃないかなと思いました。まあいい体験をねできました。はい、ありがとうございます。じゃあちょっとねそろそろ夜ご飯、お腹も空いてきたんでね、食べていきたいと思います。ということで本日は新居でみんなでご飯です。お母さんが気合いを入れて美味しそうなご飯を作ってくれております。まだ一分一分中だから。いやー、ありがとうございます。いや、すごい美しいですね。ということでご飯が出揃いました。すごいです、豪華なお食事を作っていただきまして、とっても美味しそうです。
じゃあちょっとみんなでね、こちら食べていきましょう。いただきます。どうぞ。すごい豪華。いただきます。うん、ちょっと甘みにしました。うん、やわらかくておいしい。うん、ね、うまっ。すごい、しょうが焼き。ブロッコリー、ブロッコリー食べるのかなと思って。ちょっと焦げたって今では、ね、うん、うまっ。これ食べてね。うん、取らないで。これ、千葉のめちゃめちゃうまいちゃんじゃ。これ、あれだよね、あそこで買ったやつ、うん、これがうまいんだよ、このちゃんじゃが一番うまい。今まで食べたのこれ。うん、全然段違いだ。うまっ。いくらでも食う。おいしょよいしょ、じゅん、かわいい。よいしょ、かわいい。うん、いいですね。うわ、うんうんうん、いいクッションだ。ありがとうございます。ということで、お腹もいっぱいになってね、もう夜回ったんでね、この後は、まあ、ゆっくり家に帰ろうかなと思っております。盛りだくさんのね、一日でしたね。最後、欲を言えばね、サウナに入って帰ろうかなってね、考えてる感じですね。はい。まあでもよかった。一日ね、その休みだとね、外に出ずにね、家に引きこもって終わる時もね、結構あるんですけどね。今日はアクティブに活動できてね、甥っ子たちの前でね、いい一日になりました。ただいま、ぴょーん。はい、ということで帰りに珍しくアイスを買ってきました。じゃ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 ーん。はい。珍しい、俺そんなにねアイス食べるタイプじゃないんだけど、バニラモナカジャンボとチョコモナカジャンボ、そしてローソンのうちカフェ、いいですね。あと納豆を冷凍してます。ロレックスエクスプロラッツ、これをね眺めてる時間ってのはね幸せですね。ということでね、今日1日が終わりましてどうだったでしょうか。まあこういうねブログ1日のねまとめね、あんまりね上げてなかったんで、こういうね休日の1日とか、あとやっぱ旅ですね。旅もやっぱコロナがね収束し始めてね、日本国内そして海外とかもね行きたいなと思ってるんで、ぜひ今までの旅シリーズチェックしといて、予習復習しといてください。直近でもねまた日本のあるところに行ってね、旅ブログ撮ってこようと思ってるんで、ぜひそれまでにね今までのシリーズチェックしておいてください。それではみんなのねコメントもお待ちしてます。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またね、バイちゃん。